電車は13時35分発各駅停車府中本町行きです。まもなく1番線の各駅停車府中本町行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。まもなく1番線に各駅停車府中本町行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。